城県天津記念うずら美術館では日本画トランクの貸し出しを行っています。当館が企画制作した日本画トランクは、子どもたちをはじめとする多くの方々が日本画についてより興味関心を高める手立てとして、日本画鑑賞の授業や各種講座で活用していただくための教材です。実際に本物の日本画の道具や材料に触れながら、作品鑑賞について少しでも理解が深まることを願っています。日本画トランクには全部で7種類ございます。まず1つ目がこちらです。屏風についてのトランクです。2つ目は掛け軸の体験用のトランク。3つ目が掛け軸の鑑賞用のトランク。4つ目が絵巻物についてのトランクです。5つ目が日本画の画材についてのトランクです。こちらは日本画の絵の具や筆もご一緒に貸し出しすることができます。6つ目が日本画の制作過程を学ぶトランクです。7つ目が日本の家屋について学ぶトランクです。日本画には掛け軸や屏風など多様な様式があり、その背景には日本の気候や床の間や畳などの建築と深い関係があります。日本画を学ぶことは日本の文化を学習することでもあり、作品から社会や生活の変化などを具体的に知る手がかりとなることでしょう。屏風トランクを紹介します。全部で5点の屏風の複製を用意しています。制作過程トランクの紹介をします。現代の日本画がどのような過程で制作されていくのか、作品が完成するまでを紹介します。まず和紙ににじみを防止するための動作を引きます。その次に下地を作ります。そしてその次に下図をトレースして写します。写した下地の線を筆で骨書きします。ここから彩色に移ります。花やつぼみの部分に古墳と呼ばれる白い絵の具で下地を塗ります。次に背景を緑で塗っています。細かい部分に彩色をして作品の完成です。体験用の掛け軸トランクを紹介します。こちらは複製品ではなく、地元の日本画家による新筆の作品です。自分たちで掛け軸を掛けたり外したり体験するための教材ですが、鑑賞用としても利用できます。ここに飾っているのは子どもたちを描いたものです。右から春、夏、秋、冬をそれぞれ描いたものです。ここに飾っているもの以外にも四季を描いたものが他に3種類あります。鑑賞用の掛け軸トランクの紹介をします。34本の日本画の掛け軸の複製を用意しています。横山大観や岸田俊宗といったいずれの作家の
複製があります。では実際に複製の掛け軸を取り扱います。複製はこういった切り箱の中に入っています。薄い用紙に包まれた掛け軸を取り出します。くくってある紐をほどきます。巻き止めがしてあるので巻き止めを外します。を横にずらします。ではこの絵はずを使ってこちらの壁に掛け軸をかけます。絵はずを置きます。ゆっくりと軸を下ろします。では掛け軸をしまいます。巻き終わりになるように左手で持ちます。封材をしまいます。巻き止めを元に戻します。では紐を巻いていきます。掛け軸の巻いてある方向と同じ方向に紐を巻いていきます。巻きを巻くときは巻きをが重ならないようにちょっとずつずらして巻いていきます。輪っかを作りながら掛け緒の下に通し、通した輪っかをまた掛け緒に押したい。これで完成です。このようにくくることで解いたときに1回で解けます。輪っかを作りながら掛け緒に通します。この長さが同じぐらいになるようにしましょう。絵巻物トランクを紹介します。ここでは鳥獣戯画館の複製を使って説明します。
ず巻き紐を解きます。次に紐が邪魔にならないように紐を緩みます。結ぶと癖がついてしまうので緩く縫います。すべて開くのではなく少しずつ開きながら干渉します。干渉が終わったら巻物を元に戻します。タケノコ状態にならないようにゆっくりと戻していきます。最後に紐を結びます。巻物と同じ方向に紐を回していきます。紐が重ならないように段状に回していきます。終わりが近づいたら指を挟んであげてここに紐を最後に入れるので空間を作ってあげておきます。輪っかを作ってあげて親指のかけてある紐の下に通します。最後はゆるく結んであげれば完成です。画材トランクの紹介をします。こちらのトランクには日本画の絵の具や道具など日本画を描くときのさまざまな画材が入っています。ではこの画材の紹介をします。まず一番左側に並べてあるのは日本画を描くときに使う絵の具です。特にこちらの一番右上のものは岩絵の具と呼ばれるもので、日本画を描くときに基本的に使われる絵の具になります。真ん中に並べてあるのが日本画の絵筆や、こちらには金箔が入っています。絵筆には何種類かございます。描き方や用途に応じて絵筆を使い分けて描いています。こちらは3000本三河と呼ばれるものです。三河はこちらで温めて使います。日本画の岩絵の具はそれ自体では画面に定着する能力がないので、岩絵の具と温めて溶かした三河を混ぜて日本画を描きます。家屋トランクを紹介します。代表的な日本の家屋のミニチュアになります。屋根が外れるようになっています。屋根を外します。昔の日本建築にあった畳や床の間があります。掛け軸や屏風が本来どのように飾られてあったのかが学習できるようになっています。床の間には掛け軸が掛けられています。昔はこのように掛け軸や屏風が鑑賞されていました。日本画トランクをご利用の希望の方は、まずは当館の日本画トランク担当係までお問い合わせください。よろしくお願いします。